私のピアノから生まれたココタマ。そうなの。ずっと会いたかったの、ココこのことなのか。どうもありがとうなの。けど、もうそろそろお部屋に戻らない？えっ、こっち。私のピアノから生まれたココタマ。そうなの。ずっと会いたかったの、こんなことなのか。どうもありがとうなの。けど、もうそろそろお部屋に戻らない？私のピアノから生まれたココタマ。そうなの。ずっと会いたかったの、ココタマ。こんなことなのか。どうもありがとうなの。けど、もうそろそろお部屋に戻らない？私のピアノから生まれたココタマ。そうなの。ずっと会いたかったの。ここなの。どうもありがとうなの。けど、もうそろそろお部屋に戻らない？私のピアノから生まれたココタマ。私のピアノから生まれたココタマ。そうなの。ずっと会いたかったの。こんなの。どうもありがとうなの。けど、もうそろそろお部屋に戻らない？